今日の上野動物園。ちっちゃい。めっちゃちっちゃい。見える？見えるんだよ、なんか。ちっちゃい、かわいい。ほら。遊んでるよ、なんか。氷か。大きくなるとまだちっちゃい子だよね。熊さん。おいしいの？氷食べる。氷。暑いからね。毛並みすごいよくない？ね、本当にめっちゃ綺麗な大作にある。かわいい。かわいいね。氷こうやって子供って。